最後の20メートル手応えがあったらタイムは悪くねえ。この感覚を忘れないようにしないと。よし、ストレッチして寮に戻るか。今日も部活後に残って自主練習かい？精が出るね、ジャック。リドル先輩、今日もって俺が最近毎回残ってるのを知ってるんすか？馬術部の練習後、厩舎から寮へ帰るときは運動場の横を通るからね。君が一人で走っているところを何度か目にしていたんだ。大会でもあるのかい？いえ、このところタイムが伸び悩んでたんでフォームの見直しをしてたんすよ。なかなか思うようにいかなかったんすけど、ようやくコツをつかめてきた気がします。今日はもう帰って明日からは新しいフォームを本格的に試してみる予定です。賢明な判断だと思うよ。練習のしすぎで怪我なんてしたら大変だからね。そもそも学生の本分は勉強だ。熱心なのは結構だけど学業をおろそかにしてはいけないよ。言われるまでもないっす。部活も勉強も手を抜く気は一切ないんで、せっかくナイトレイブンカレッジに入学したんだ。努力を重ねてさらなる高みを目指します。誕生日の前日だろうといつも通り、いやいつも以上に気を引き締めねえと。おや、明日は誕生日なのかい？それなら色々と準備もあるだろう。引き止めるのも悪いし、僕はこれで失礼するよ。はい、お疲れ様です、リドル先輩。もしかしてさっき明日が誕生日だって声に出してたか？浮かれてるって思われちまったかな。ああ、もう過ぎたことをうだうだ悩んでも無駄だ。ストレッチだ、ストレッチ。シャワーを浴びてすっきりした。さて、そろそろ宿題に手をつけるか。今日の授業の復習はこんなもんだな。宿題も忘れずにカバンに入れて。あ？カバンに入れる前に移させろ。お前らのために宿題やったわけじゃねえぞ。誰が見せるか。答えがわからない。授業を真面目に聞いてないのが悪い。甘えるな。ったく、揃いも揃ってふざけたこと抜かしやがって。あと寝る前にこれも片付けておくか。学園生活改善か。学年が上がっただけででかい顔する連中が煩わしいっていうのはあるが、あくまで本人の問題で学園にどうこうしてもらうことではねえよな。となると1年生は絶対に4人部屋っていう決まりをどうにかしてもらいたいぜ。他人と同室ってだけでも厄介なのに、こんな狭い部屋に4人もいたらストレスが溜まって仕方ねえ。早く上級生になりたいもんだ。2年生になれば2人部屋に移動するから今より少しはマシだろ。部屋のスペースも広くなるし、サボテンももっと日当たりや通気性のいい場所に置けるはずだ。入寮するときこの部屋の中じゃ一番日当たりのいい場所を勝ち取ったとはいえ、それでもまだ十分じゃない。上級生の部屋に比べるとそもそも日が入りにくいから気をつけねえと。日に当たる時間が足りないと調子が悪くなるのはサボテンも人間も同じだからな。なんだか地元を思い出す。冬になると街のあちこちで日光浴する人を見かけた。ガキの頃はなんでわざわざ太陽の下でのんびりするんだってそいつらを怠惰に思っていたが、あれが健康のために必要なことだって知った時には驚いたし感心もしたもんだ。賢者の島に来てからは日に当たる時間が足りないなんてことはなくなったが、ラグを敷けるぐらい広い部屋に移れたら久々にのんびり日光浴するのもいいかもな。さて、アンケートも書き終わったし寝るか。おい、お前らうるせえぞ。いつまで騒いでやがる。今日こそ消灯したらすぐに寝ろよ。22時には就寝。邪魔すんな。
っていくら言ってもあいつらが聞くわけねえよな。さっきのアンケートに天蓋付きのベッド、それかパーテーションが欲しいって書き足しておくか。筋肉を育てるためにも睡眠は大切だから邪魔されちゃたまったもんじゃねえ。朝か。さてと起きてまずすることといえばそんなの決まってる。タンパク質の素早い補給だ。寝てる間に失われた栄養を早く補わねえと。キッチンでプロテインを飲んでそのまま洗面室に向かうか。この時間はまだ寮のやつらが寝てるから洗面室も静かでいいぜ。それにしても寝癖がすげえ。毎朝のことではあるが毛が太いから寝癖もなかなか治らねえ。耳にまで枕の跡がついてやがる。とりあえずいつも通り根元を水で濡らして髪を引っ張りながらドライヤーを。癖が取れたら櫛で整えて。よし、多少はマシになった。最初にこうしないとかえって時間がかかる。整髪料はいろいろ試したが結局このワックスに落ち着いたな。ジェルは強制力こそ強いがガチガチになりすぎて洗い落とすのに時間がかかりすぎる。ワックスだけだとどうしても夕方頃には髪型が崩れてくるが昼に軽く整え直せばいいだけの話だ。いい感じだな。あとは仕上げに軽くスプレーをかけておくか。普段は耳にかからないようにするのが面倒で使わないが今日は舐められないように特別決めときて。メイクはいつも通りいらねえな。しっかり決めてるがチャラチャラしたいわけじゃねえ。普段と同じように日焼け止めだけ塗っておこう。肌に違和感があってどうも気に食わねえが初めて一人でスキーに行った時に日焼け止めを塗り忘れてえらい目にあったからな。見事にゴーグルの形に雪焼けして大恥を。思い出したくもねえ。それでようやく日焼け止めを塗りなさいって両親が口うるさく言ってた理由が理解できたんだ。日光浴といい成長して理解できることってたくさんあるよな。そういう意味でも年を取るのは楽しみだ。さて身だしなみも整えたし部の朝練に向けて軽く筋肉を伸ばしておくか。この備え付けの古い椅子がストレッチに使えると気づいたのはでかかったな。部屋割りが決まってすぐに同室のやつらと押し付け合いになったのが面倒で引き取ったが硬くて頑丈で簡単には足がずれねえ。それに高さも俺の身長にちょうどいいときてる。次は座面に片足を乗せていつも通り筋肉を伸ばしながら予習を進めるか。魔法師は教科書のこのページから。翌年洞窟の壁に記された古代呪文語の解読に成功。集められた魔法師が古代呪文の詠唱を試み。うるさい。俺の声で目が覚めた。ちょうどいいだろ。もうすぐ日が昇るぜ。ほら起きろ。あそこにいるのはリドル先輩。おはようございます。おはようジャック。もう朝練は終わったかい？誕生日おめでとう。今日はそれを言いに来たんだ。やっぱそう来るか。気を使わせてすみません。
昨日はつい口を滑らせたっつうか。君こそ気遣いは不要だよ。量が違っても後輩を叱咤激励するのは先輩の役目だからね。これからも懸命に励むといい。もっとも君なら僕が言うまでもないことだろうけど。はい、これからも精進していきます。実家では家族が祝ってくれてたが、明日はどんな誕生日になるんだろうな。誕生日だろうが何だろうが関係ねえ。俺は俺のやるべきことをやるだけだ。今日は特別な日。ダセえことにならねえよう髪のセットも気合い入れていくぜ。